はい、皆さんこんにちは。ダバオチャンネルの K です。今は4月27日の4時56分ですね。フィリピン時間の4時50、午後4時56分ですね。今日は、取引としては 2回、3回ですね。3回、昨日持ち越したものが2銘柄あって、今日、取引を行ったものが1銘柄ありました。結果としては、2勝1敗みたいな形ですかね。ですね、ランドっていうものと ALLHC2 銘柄、昨日持ち越してしまったのがあって、で今日挑戦したのは MM ですね。で結果、どういうチャート、どういうところで売買したのか後ほどですね。でそれによって若干ですけど、一昨日までは1万1160、140ペソか、それが今1万1206ペソなので、約66ペソですね、上がってきました。久しぶりですね。 で他の中期で持ってる3銘柄、コンバージテック、ユニオンバンクは、ユニオンバンクはゆっくりと動いてくれ、上昇してきてくれそうなんでいいんですけど、やっぱりコンバージの方が、ちょっと上がれない感じですね。でテックの方ももうこの辺でちょっと止まってしまってるような感じで、一時我慢ですかね。これを損切りはしたくないので、額が私にとっては大きいんでですね。でまずは今日のフィリピン市場の方どうだったか、全体から見ていきたいと思います。今日が始まりが6387で始まって、下が6356、上が6397ということで、最後が6356。もうあれですね、今日の最安値がもう最後の終わりですね。ということで、ちょっと上がったけど、どんどん落ちていったんだなっていうのが分かりますね。で、今後なんですけども、あんまりなってほしくはないですけど、このままどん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 上がる時もあるんでしょうけど、落ちていって、ちょっと上がりながらもやっぱり全体的には落ちていって、でもう窓っていうものがここに6133とか6146で空いているので、これを埋めに来て、その後どこまで落ちるかですね。それを埋めた後にこう登っていくのか、6月のそれが上旬なんですけど、どういうきっかけであとは上がるのかですね。この窓を埋めたからといって、上がる、転換になるのかですね。切り替えがそこで起こるのか、それとももうとことん落ちていって、ここの次の下の窓も埋めに行くのかですね。何にしても、何かいい、フィリピンにとっていいニュースがないと、ちょっとなんかずっと下がっていきそうですよね。この青のトレンドライン薄く引いてるのも、これが壁として機能してるんであれば、ここまで本当に下がっていって、窓を埋めてドーンってこう、ドーンまではいかないにしても、ゆっくりと今度上昇傾向に入っていくといいんですけど、そうなることを願いますね。で今日の、マーケターアクティビティで、サマリーみたいなもんなんですけど、上昇したものが83ですね。83銘柄。今日マイナスだったのが119銘柄ですね。119銘柄。で、不変だったもの、アンチェンジのものが51銘柄でした。で、出来高が1.88ビリオン、18億株、18.8億株かな。億株ですね。あと、トレードの方が、今日も相変わらずもう少なくて7万7000回ですね。もう今月の最初の1、2週間は10万回超えてたんですけど、14日から10万回切って、この前なんか6万回っていう数字も出てきましたし、ちょっと元気がないかなっていうのはありますよね。で今日の反省というか、トレードを振り返ってみたいと思います。まずは昨日から持ち越してしまったランドと ALLHC
NHC の方です。まだランドの方ですね。昨日買ったんですよね。12時もう終わる45分前に2.02でランドの方は購入して、で売ろうと思ったんですけど、まあ、多分12時45分からはもうシステム的に注文は入れられるんですけど、その取引自体はもう閉まってる状態なんですね。なので決算とか云々はできなくて、そのまま怖かったんですけど持ち越して、今日どうなったかっていうと、9時半の時点でギャップアップで最初2.12まで上がっていったんですね。で、ここにトレンドラインですかね、これが引いてたやつに跳ね返されるかなっていうので、上がっても2.13ぐらいかなっていうのが2.12で跳ね返ったので、もうちょっとこれ危ないなと思ってですね、2.11ですね、2.11でランドの方は今日朝一で売って、で4.4%ですね、プラスでした。良かったかなと思います。まあただ全体的に、まあその後も落ちていってますし、最終的には昨日買った価格で終わってますしね。まあここだけ見れば良かったのかなと思うんですけど、まあ全体で見た時に、日足で見た時に、これを買ってて良かったのかっていうことなんですよね。まあもう、こう明らかに下がっていってるところで買ってしまったっていうのが、まずかったんじゃないのっていうのはありますね。なので今日は後で明日の対策の方でも話す予定ですけども、基本的にはもう見た目でもデータ上でも、上昇傾向のものに対してデイトレだったり、まあ、持ち越しせざるを得ない時はスイングトレードという形で数日持ったりっていう、そういった銘柄を選んでいこうかなと思いました。ちょっとこういう下がっていくのは持ち越した時に次の日は怖いんでですね。はい、次に、ALLHC なんですけど、こちらが昨日ですね、2.94で市場がもう閉まる前際に購入して2.94でですね、でこれも昨日売れなかったんで今日持ち越して3.05でちょっと跳ね返されるかなと思ってたら、やっぱりこの3.4ぐらいでなんかちょっと嫌な雰囲気がしたので、もう3.03で売ったんですね。でこっちに関しては3%ですね。先ほどのランドは4.4%、ALLHC は3%のプラスということで、昨日から持ち越しの分は、まあ、持ち越したから良かったのかプラスで終わりましたね。で今日新たに購入したのが MM っていうものだったんですけど、5分足で見るとこちらですね。この幅ですね、5.09から5.24の中で、今日が5.05で始まったので、ちょっと追いかけて5.09になっ、まあ、5.09を超えるとか超えて5.10とかになった時点で購入して5.24まで上がればいいなっていうので待とうと思ってたら、まあ最初の10分でですね、5.14までここで上がったんですね。なのですぐさま5.11で買いを入れて、でちょっと待ってたんですけど、やっぱり上に上がる力がなくてずるずるずと落ちていって、何回かこの損切りポイントの5.09を割ってたんですけど、まあ板を判断してですね、これ5.09とか、あの時は5.09と5.05で売りと買いがなってたので、あ、これは5.09とか5.08にまでは戻るなとは思ってはいたんですけど、ただ上にそれ以上上がりそうにはないような気がしたので、もう5.08でこれは売ってしまいました。
なので、マイナス1%ですね。まあ、今日は3つの売買で、3つの銘柄売買して、4.4%プラス、3%プラス、1%マイナスっていうことで、まあ、その数字だけ見れば、プラス6%ですね。良かったかなと。まあ、単純な足し算、引き算であればですね、良かったかなと。まあ、今までこのリスクリワードっていうのを意識して今取引の方を行ってるんですけど、それによって損切りが早まったり、あとは板の見方が、まあ、まだ全然わかんないんですけど、なんとなく雰囲気で、あ、これはちょっと この損切りラインを割ったとしても持ちこたえてくれるかなっていうのは少し分かったんですね。まあ、あとはちょっと正直怖いので損切り、するのが嫌な部分はやっぱりあるんですけど、すぐに損切りしてまた戻るっていう可能性もやっぱりあるとは思うんでですね だからそれをどのぐらいじっと我慢するのか、まあ、本当に瞬時に5.09、例えばこれで5.09になった時にすぐ切った方がいいのか、まだ判断ができてないんですけど、まあというところで、今日の反省としてはやっぱり MM ものだったかな。こう全体的に今日取り扱った3つの銘柄ですね、下に見た目でパッと見もう下に落ちてるんですよね。落ちていってる中でリバウンド狙いとかをちょっと考えてた部分もあって、まあそれだとやっぱりまずいんじゃないかって改めて思ってですね、少なくとももう見た目でもシステム的にもテクニカル的にもやっぱり上昇してる、上昇傾向にある銘柄を選んで、そこで、5分足とか1分足で決められたリスクリワードの幅の中で、勝負していきたいなと、行こうと思いましたね。なので、あと取引の時間の方も先週と違って、今週はもう目いっぱい9時半から10、10、ん ?1 時か。9時半から1時まで、まあ、ずっと見てるわけじゃないんですけど、なるべくこうフルで見市場が空いてる時間全部見ようと思ってますんで、あんまり銘柄も絞らなくていいのかなと。なので今日は明日用に一応10ですね、用意しました。でそれがこちらの ACEN から始まっていくんですけど、まあこの辺も、まあ見た目ちょっと取引回数が多くて、まあこれ下がってはいるものの、まあ横にサイドライズで横に行くよってシステムの方も言ってますんで、これリバウンドあるのかなと。まあここの銘柄に関してはさっき言ったのとちょっと相反するんですけど、リバウンド狙いをいければいきたいなと。この6.96のですね、引いた線で付近で跳ね返ってますんで、まあ明日もその6.96よりも上で始まったり、その辺で推移してたら、まああとはちょっと上の方がスペースこう空いてますんで、まあいけるか、まあパワーがあれば上に上がっていくのかなと。もう1、2、3、4、5、6、6、5、5、6日間ずっと落ちてきてますんで、売られてきてますんで、そろそろ買いの力が復活して、まあ、リバウンドになるのかもしれないですけど、上がってもいいかなっていうので選んでみてます。で次が AT ですね まあちょっと時間がない中で、あとは聞き慣れた銘柄ですよね。自分がよくあとは触ってた銘柄ばっかり今まで選んでたなって、今日に関しては、自分の中で頭に置いてたのはあくまでもこう上がっていってるもの、見た目でもうすぐに上がっていってるもので勝負しようと。でこれに関しても AT に関してももう今1年間の52週間の最高値を更新中なんですね。8.49で今日8.49までいったのか。まあ明日どうなるか分かんないですけど、まあ上がってるものに乗ってみようかなと。ただ、まあ落ちるときはこういう窓が2箇所もう開いてますんで、そのぐらい急に上がっていったってことですね。なので急に下がる可能性もあるんで、明日、まあちょっと様子見ですね。
で、BHI に関しても、今日の朝の動画では、まあ、こちらも最高値更新していってる銘柄だったんで、まあ、お祭りに乗ろうかどうとかって話してたんですけど、まあ、なんとみんなお祭りに乗って、また3日間連続で最高値更新したんですかね。今0.1180ですね。なので、こちらも、まあ、どこまで買い圧力、そのエネルギーがまだ残ってるのかですね。こういう出来高でどう判断していいのか、まだ出来高この辺に比べればあるんですけど、まあどうかですね。で、次が PX ですね。この辺全く触ったこともなかったんですけど、まあちょっと今盛り上がってきてますんで、明日入れたら入りたいなと思いますね。で、次が MRC ですね。これは何だっけ。あ、これは今日の、まあ、最後が特にいいな、上昇で出来高もえらいいっぱいあって、これは明日につながるんじゃないかなと思って選んでるんですね。MRC ですね。まあ、こちらも最高値、あ、違うわ。最高値、まだ1年で見た時にまだ半分ぐらいなんだっていうのも思ってたんですね。で、次が PNB で、これもなんかお祭りっぽいのかなと思って、今日は入らなかったんですけど、ただ入らなかったですけど、4%、5%アップで、まあ、ひげつけてますけど、これそこまで入れたら8%ぐらい上がってたんじゃないんですかね。何パーセントと。あ、ギャップアップしてるからか。失礼しました。ギャップアップしてるから、そこまで。そこまでの値動きはなかったんだな。まあ、これも、前日が、昨日がすごい良かったんでですね、13%。ただ、まあ、上ヒゲでまだ上に行きたい、でも行くなって言われてますんで、これをまた明日まだ行きたいっていうんであれば、ちょっと乗ってみてもいいのかなと思ってます。次は BRN ですね。で、これが今日十字をつけてるんですよね。なので、まあ、どっちに行こうかなって悩んでるようなローソク足のマークなので、まあ、明日これ朝見て、面白ければ入ってみようかなと。もう上に、ここ最近は上に何もないので、行くとしたら結構上まで上がっていくんじゃないかなって思ってます。次が VUL、 あ、 VUL ですね。こちらも一回、もうここで、そこで上がってきてるのかなって思ってますんで、明日この、まあ今日ちょっと落ちたんですけど、明日上がってくるかなっていうので選んでいます。で、次が PRMX ですね。こちらもずっと上がってきてて、ここに来てちょっと横ばいになって、てる可能性はあるんですけど、まあ面白そうかなと思って選んでます。あと、リスクリワードの、なんていうんですかね、線を引きやすいっていうか、リスクリワードを分かりや自分の中で分かりやすい銘柄っていうことで選んでますね。で、最後が ACR ですね。これも落ちて上がって、落ちて上がって、落ちて上がっていってる、落ちて下がって上がっていくのか、まあ取引回数313回とかですね、少ないんですけど、まあ、ちょっと広範囲に今日、まあ明日はですね、見ていこうかなと。
今日までは結構取引回数の上位陣をメインに見てましたんで、今までちょっと全然見てなかった銘柄とかもピックアップ、今回はですね、明日向けにしています。まあ本当日々あれですね、いろんなこと学んで、いろんな経験して、少しずつこうちょっと経験してるかなとは思うんですけど、まだまだこう、例えばまあ、こういうのとかですね、 PX とかなんで気づかなかったのかなとかですね、こういう AT とかも、まあ、市場としてはまあ下にマイナス方向行ってますけど、いくつかの銘柄はやっぱりこうやってぐんぐんと力強く伸びてるんですよね。そういうのにやっぱり気づいていかないとなってなると、取引回数に今までこだわってましたけど、そういうことじゃなくて、まんべんなく全ての銘柄を、フィリピン市場250、50、60ぐらいしかないんでですね、日本とかアメリカとかと比べるとかなり少ないと思うんですよね。なので、まあ、全部は見れないと思いますけど、100社ぐらいも見れる、それも上昇傾向にあるものだけをまずはピックアップして、そこからちょっと吟味していけばいいっていう作業なので、そんなに時間もかからないと思いますんで、そういうのを毎日のルーティンワークにしていって、次の日に臨んでいけたらなと思います。まあそうですね、少しずつですけど、なんか手応えは感じてますんで、いい報告がそのうちできるかなと思っています。明日も頑張りますんで、応援よろしくお願いします。ありがとうございました。